闘技場は今日も混んでるな。ここはモンスター戦の闘技場だったはずだけど、なんでプレイヤー同士が戦っているんだ。なんだお前は、何人の獲物を取ってんだ。なあ、どうしたんだ。あ、バトル中にプレイヤーが乱入してきてな。乱入？プレイヤーは、他のプレイヤーが対戦中は闘技場エリアへ入れないんじゃ。なあ、そうなんだけど、あいつは闘技場エリアに急に現れたんだ。急に？ああ、しかも戦ってたモンスターをいきなり倒しやがったから、相当な手だれだぞ。くそ、なめるなよ。僕は、ま、はっ、早い。やりやがった。よくも、このオレンジ野郎。邪魔を。やられた奴の仲間が闘技場へ降りてったぞ。くらえ。あの仲間やるじゃないか。連続攻撃で押してるぞ。あのオレンジプレイヤーも防戦一方だ。いや、見切られている。どうした、不意打ちで倒したからって意気がりやがって。オレンジプレイヤーが大きく相手を崩した。せあ、オレンジ野郎の重い一撃が決まった。相手はスタってるぞ。あの構えはソニックリープ。あれを食らったらやられる。ダメだ、これ以上は誰かが止めないと。え、おい、あんた降りてってどうするつもりだ。やめろ。キャッ。はあ、お前の相手は俺だ。君も僕の邪魔をするんだね。お前の目的は何だ。僕の目的、こんな、それほどの権威を持ちながら、なぜ、なぜ無抵抗の人間を斬ろうとする。それは、あの人を守るために。あの人、あの人とは誰だ。あの人は、人は、しまった、急に力を抜かれて体勢を崩された。早く体勢を立て直さないと追撃が来ない。あれ、僕は、なんで、何を。どうした、なぜ追撃してこない。戦いの続きはしなくていいのか。戦う？なんで戦わないといけないんだい。え？いや、だってお前が、どうなってんだ。もしかしてさっきまで俺と打ち合っていたことも覚えていないのか。覚えてない？そういえば、どうして僕はこんな格好で。さっきまでと違って目に正気を感じる。どうやらとぼけているわけじゃなさそうだな。そんなことを僕がしたの？ごめん、覚えていないんだ。覚えていない？それは一時的なものなのか、それとも。いや、俺に謝られても困るけど、もうあのパーティーもいないしな。それよりどうするんだ、オレンジプレイヤーさん。僕の名前はユージオ。そのオレンなんとかっていう名前じゃないよ。俺はキリトだ。キリト。よろしく、キリト。ああ、だ、いや、そうじゃなくて、ユージオか。ユージオはオレンジ状態だけど、どうする気なんだ。オレンジ状態？どういう意味だい？オレンジを知らないのか？マニュアルはちゃんと読んでからスタートした方がいいぜ。
マニュアル？あ、君の言葉は難しい言葉が多いね。そうか？基本中の基本だと思うけど、まあいいか。ユージオ、最近見つかったオレンジ解消クエストがあるんだ。よかったら紹介するぜ。オレンジ解消クエスト？なあ、オレンジというのは他の人を理由もなく傷つけた人はそう呼ばれて、周りの人から攻撃されても文句は言えないんだ。お前はさっき相手に対戦を申し込んだわけでもないのに傷つけた。だからその罪を負ったってわけだ。罪？僕が？なあ、そしてその罪を負った状態、つまりオレンジを元に戻すには、人を傷つけたことを反省するためのクエスト、試練を受けることが必要となる。なるほど。僕はオレンジだから他の人から傷つけられても文句は言えないし、その罪を償うことが必要なんだね。なあ、噂によると簡単だっていう試練がある。オレンジがよく分かってないユージオでも無事クリアできるんじゃないかな。よくは分からないけど、ひとまず君に任せるよ。じゃあ決まりだ。一時はどうなるかと思ったけど、無事オレンジ解消の試練を受けられたな。うん、ありがとう。ある程度予想はしていたけど、本当に何も知らないんだろう。いい装備してるのにシステム周りを全く知らない。俺の予想通りならこいつも。おっと、俺はもう帰らなきゃいけない時間だ。家でお腹を空かせた妹が待ってるんだ。ユージオ、さっき説明した通り、あのキャンプなら問題なく過ごせるはずだ。それとよかったらオレンジ解消クエストに行くときは誘ってくれ。時間が合えば一緒に行きたいからさ。うん、さっき君に教えてもらったメッセージというのを送ればいいんだよね。まあそうだ、なるべく時間は作るから一緒に行こう。わかった、ありがとうキリト。待たせたか、ユージを。いや、僕も今来たところだよ。オレンジ解消の試練でいいんだよな。うん、お願いするよ。わかった、じゃあまずは試練の目的地へ行こうぜ。この試練はこの世界に慣れていない人のオレンジ解消として最近見つかったらしいんだ。しかも楽だったって噂があって気になってたんだ。着いたな。で、あれ、誰もいないぞ。君はここの子供かい？うん、そうだよ。子供がいたよ、キリト。この子供の頭の上にクエストマークがついている。ユージオ、この子に何か困ったことがないか聞いてくれ。わかった。ねえ君、何か困っていることはないかい？困っていること？もしかしてお兄ちゃんたち冒険者？前に僕たちは冒険者と周りに呼ばれているって言っていたよね。そうだ。うん、その冒険者っていうのは僕たちのことだよ。本当に来てくれたんだ。じゃあもう困ったことはないよ。あれ、でもおかしいな、ルテーレがまだ帰ってきてない。ルテーレ？うん、僕の妹なんだけど、はぐれた羊たちを探しに行ってるんだ。まだ見つからないのかな。男の子の頭の上にあるクエストマークが受領マークに変わった。キリト、なんか気になるね。なるほど、護衛クエストか。
ユージは嫌な予感がする。その妹を探そう。うん、行こう。あそこでモンスターに襲われている子供がいるぞ。ユージは子供を頼む。俺はモンスターを引きつける。モンスター、わかった。おいお前、こっちだ。そうだ、こっち向け。待て、なんでこっちにターゲットが映らないんだ。ターゲットがあの子や羊から映らない。もしかしてこのクエストが楽っていうのはヘイトがプレイヤーに向かないからか。バックアタックは取れるけど数が多い。ユージロ、そっちはどうだ。切っても切ってもキリがないよ。囲まれた。そっちに行くまで耐えてくれ。ギャとか倒すことができたね。大丈夫かい、キリト。なあ、大丈夫だ。ユージョこそ、グッジョブ。グッジョブ？なあ、こういう風にうまくいったら相手を褒めたたえるときに使うんだよ。グッジョブってな。へえ、そうなんだ。キリト、グッジョブ？ああ、でも発音がちょっと違うな。グッジョブだ。グッジョブ。そうそう、そんな感じだ。じゃあクエストの報告をしにさっきの子のところに戻ろうか。ありがとうお兄ちゃんたち。よかったよ、これでもう大丈夫だね。最近魔獣をこの牧場の周りでよく見かけていたから心配だったんだ。でもルテーレにはあまり遠くに行くなって言ってたんだけど。ルテーレ、これで大丈夫だぞ。もう安心して出かけられる。うん、お兄。それじゃ、僕たちは行くね。二人とも仲が良くていい子たちだったね。まあ、友情のオレンジ状態も解消できたし、ひとまずは安心だな。ちょっと気になることもあるけど。友情、もう大丈夫だから。さっき説明した通り、俺たちが宿にしている町に来てくれ。それで何か困ったことがあったらメッセージを送ってくれ。うん、ありがとう。おかげでいろいろと分かったよ。またね。しかしこのクエストは何かおかしい。実際に友情のオレンジも解消されたし、一見問題はないけど、攻撃してもターゲットが移動しなかったのはなぜだ。でも何匹か羊はやられたが、あの女の子は守れた。これでよしとするか。でも他のオレンジプレイヤーが俺たちと同じような方法を取るとは限らない。まだ終わっていない。そんな気がする。